第5回のですね、アフリカ政策パネルにお越しいただきまして大変ありがとうございます。私、このパネルの主査を務めさせていただいております東京大学の遠藤光と申します。よろしくお願いいたします。で、このパネルはですね、コロナ禍の2020年に立ち上がったパネルということで、1回目の勉強会を9月にやって、最初のパネルは対面で開催をしておりますけれども、それ以降は、このズームオンラインの形式で実施をさせていただいております。で、どういうテーマを扱ってきたかということにつきましては、政策パネルのホームページに活動の記録、画像、映像が残っておりますので、ご参照いただければというふうに思っております。昨今の、ロシアによるウクライナ侵略というようなことに先駆ける形で、実はこのパネルでは、昨年、ロシアのアフリカ政策についてのセッションも設けたりしてまいりました。で、今回、第5回目の政策パネルにおきましては、現在、画面共有していただいている通り、8月27日、28日、両日にわたって、チュニジアのチュニスで開催された第8回アフリカ開発会、TICAD8 に関しまして、最終的な文書の取りまとめや準備に当たられた、外務省のマセ、アフリカ一課長に、この今回の TICAD を振り返って、で、その成果、並びに今後の日本のアフリカ政策、あるいは外交における諸課題といったようなものに、ことについて、言及、触れていただいて、皆さんと共有した上で、いろいろとディスカッションをさせていただければというふうに思っております。今回は一般参加をお認めするということで、50名ほどの方が事前に申し込まれているということですので、マセ課長のご報告をいただいた後、今日は残念ながらそのパネルのメンバーが授業等、あるいはその海外に出ておられるというような事情もあってですね、数は、パネルのメンバーの数は少ないんですけれども、出席いただいている皆さんからもいろいろと質問、コメントなどをいただく機会になればというふうに思いますので、よろしくお願い申し上げます。それでは私の簡単な挨拶は以上とさせていただいて、マセ課長にご報告をお願いしたいというふうに思います。よろしくお願いいたします。皆様、こんにちは。ただいまご紹介なさいました、マセ博之です。私は外務省でアフリカ第一課長を務めております。本日は、本年8月に開催されました第8回アフリカ開発会議、TICAD8 についてお話をさせていただきます。まず、はじめに、今回の TICAD8 で特に重視した点についてご説明をします。で、続きまして、2つ目に、TICAD8 の概要について、さらに4つに分けてお話ししたいと思います。具体的には、1点目が TICAD8 の全体の構成と流れ、2点目が岸田総理の発言のポイント、3点目として会合での議論の概要、そして4つ目、4点目として2国間会談、以上の4点になります。そして3つ目に、TICAD8 のチュニス宣言に関しまして、主要点としてウクライナ情勢とその影響、開発金融、安保理改革についてご説明をいたします。以上の説明を通じて、本日、アフリカ政策パネルにおける、皆様の議論につなげていければと考えております。よろしくお願いします。それでは、まず、はじめに、TICAD8 において、日本が特に重視した点についてご説明したいと思いますけれども、まず、その前に、簡単に TICAD について私からご説明いたします。TICAD、アフリカ開発会議は、1993年に日本が立ち上げたアフリカ開発に関する首脳級の国際会議であります。で、アフリカ諸国のオーナーシップ、それから国際社会によるパートナーシップの重要性をこれまで提唱してきています。日本が主導しておりまして、日本の他には国連開発計画 UNDP、 世界銀行、そしてアフリカ連合委員会 AUC が共催者となっております。
本年8月のチカッド8は第8回目のチカッドでありまして、2013年のチカッド5までは5年ごとに日本で開催されてきましたけれども、その後3年間隔で日本とアフリカの交互開催になっております。2016年には2016がケニアのナイロビで開催をされ、こちらが初めてのアフリカ開発となりました。そして今回のチカッド8というのは2回目のアフリカ開催ということになりました。以上がチカッドについての簡単なご説明ですが、続きまして今回のチカッド8において日本が重視した点というのを大きく4つに分けてお話をしたいと思います。1点目は民間投資の重視という流れをいかに発展させていくかという点です。3年前のチカッド7では民間投資として、民間セクターが公式なパートナーとして正式に位置づけられ、また安倍総理からチカッド7の時にですね、次のようなご発言もありました。すなわち3年で200億ドルという民間投資の勢いがこの先日々新たに塗り替えられるよう日本政府は全力を尽くす、こういうふうに安倍総理からは当時ご発言をいただきました。で、今回のチカッド8では民間重視という民間投資の重視というこうした流れをさらに推進発展させるべく、日本とアフリカの若者が取り組むスタートアップに焦点を当てることにいたしました。2点目が新型コロナの感染、そしてその拡大への対応になります。今回のチカッド8というのは、コロナ禍が発生した後、初めて開催されたティカットとなりました。コロナ禍への対応は、アフリカの持続的な成長にとって新たな課題を提示しているといえます。今回のチカッド8における岸田総理の主要なメッセージにおいては、アフリカの経済成長そしてその潜在性をいかに後押ししていくかという観点も重視いたしました。日本は長年アフリカとの協力において保健分野を重点分野の一つとして取り組んできています。この関連で、少し個人的なエピソードになりますけれども、今回チカッド8を準備するその過程におきまして、アフリカの関係者の方からは、日本がこれまで保健分野を重視して取り組んできたというのは適切な判断であったと思う、新型コロナの感染拡大の中にあって日本のこれまでの協力が重要な役割を果たしているという趣旨の指摘を私自身受けたことがありました。中長期的な取り組みの重要性というものを私自身改めて認識をした次第でありました。そして3点目の重視した点として、ロシアによるウクライナ侵略への対応です。今回のチカッド8では原則と具体的な対応策の双方を示すということに意を用いました。すなわち国際社会がよって立つべき原則を確認し、ウクライナ情勢とその影響について深刻な懸念を表明する旨、チュニス宣言で言及しました。この点については、後ほど詳しくご説明できるかと思います。また、それと同時に、アフリカが直面する食糧危機に対する支援として、緊急的な食糧支援とともに、食糧生産の強化のための支援を行うことも示しました。そして、最後4点目が開発金融の問題です。アフリカにおける債務の問題がその重要性を増す中で、国際的なルール、スタンダードを遵守した透明で公正な開発金融の重要性を提起するとともに、具体的な取り組みとしてアフリカ開発銀行との協調融資や債務管理支援を表明いたしました。以上申し上げた4点を中心に、チカッド8の全体会合、チュニス宣言、それから二国間会談というさまざまな機会あるいは場をうまく連動させ、あるいは使い分けながら、アフリカ諸国に対して日本側の問題意識をしっかりと伝達し、共通認識の形成を図りました。以上がチカッド8において日本が特に重視した点としてご説明したかった点であります。続きまして、チカッド8の概要についてご説明をしたいと思います。まずはじめに、チカッド8の全体の構成と流れについて
ご説明をします。今表示されている資料に沿ってご説明をしたいと思います。冒頭、遠藤教授からご紹介いただきましたように、本年の8月27日、28日の2日間にわたりまして、チュニジアの首都チュニスで開催された第8回アフリカ開発会、チカッド8には、日本、アフリカ諸国、そして共催者が参加をし、アフリカからは首脳級20名を含む48カ国が参加いたしました。また、国会議員、国際機関、民間企業、市民社会の代表の方々も全体会合においてゲストスピーカーとして参加されました。岸田総理はオンライン等の形で、全てのセッションに参加して発言をいただきました。岸田総理の発言の主要な点については、この後ご説明をいたします。林外務大臣には総理特使として、チュニジアのサイド大統領、セネガルのサル大統領とともに共同議長として対面で会議に参加いたしました。会合の流れとしましては、1日目のまず午前中に、開会式と全体会合うちの経済のセッションを行いました。そして1日目の午後にはビジネスフォーラムを開催いたしました。2日目には午前中、まず第4回野口英世アフリカ賞受賞式を実施し、その後、全体会合2として社会、それから全体会合3として平和と安定のセッションをそれぞれ行いまして、閉会式でチカッド8チュニス提言を採択いたしました。続いて、チカッド8における岸田総理の発言のポイントについてご説明します。ここに、いわば日本の貢献取り組みが集約されていると言えます。スライドの2、総理発言のポイントをご覧いただければと思います。若い人口に支えられたアフリカはダイナミックな成長が期待できる大陸であります。岸田総理からは、日本はアフリカと共に成長するパートナーとして、人に着目するアプローチで今後3年間、官民総額300億ドルの規模の資金を投入するということを表明いたしました。具体的な取り組みとしては、資料に記載されている7つの項目を挙げることができます。まず1点目はグリーン投資です。アフリカグリーン成長イニシアチブを立ち上げ、官民合わせて40億ドルを投資するということを表明いたしました。2点目が投資促進。脱力ある日本とアフリカの若者が取り組むスタートアップに焦点を当てるということで、また日本の経済界による100億円を超えるスタートアップ向け投資ファンドの計画を政府としても歓迎するということです。3点目が開発金融です。人々の生活を向上させるため、アフリカ開発銀行との協調融資枠組み、これはEPSA5と呼ばれますけれども、これによって最大で50億ドルの民間セクター支援を実施することを表明しました。この枠組みの中には、債務健全化を進める国を支援するための新たな特別枠最大10億ドルが含まれます。そして4点目が保健公衆衛生です。人間の安全保障の理念に立脚して、感染症対策などの支援のため、グローバルファンドに最大 10.8 億ドルの新規拠出を表明いたしました。5点目が人材育成になります。やはりアフリカの未来を支えるという意味で人材育成というのは非常に重要な分野であります。産業、保健、医療などの幅広い分野におきまして30万人の人材育成を進めるということを表明いたしました。そして6点目が地域の安定化についてです。アフリカの様々な地域における複雑化する地域情勢に対応することは極めて重要な課題になっております。こうした問題意識からアフリカの角の地域に関しましてアフリカの角特使を任命し迅速な対応に向けた体制を強化することといたしました。そして最後に何点目ですけれども食料安全保障についてです。これは人々の生活を守る強靭な社会を構築することを目的としたものです。今日の状況に即して申し上げれば、ウクライナ情勢を受けたアフリカにおける食料危機に対応することも念頭に置いています。アフリカ開発銀行との
3億ドルの協調融資、20万人の農業分野の人材育成といったことについて表明をしました。以上が総理発言のポイントとなります。次に、会合での、チカッド8の会合での議論の概要についてご説明をします。次のスライドをお願いします。チカッド8では、経済、社会、そして平和と安定という3つの柱に即して議論を進めました。まず1つ目の全体会合1、経済について申し上げます。岸田総理からは、新型コロナやウクライナ情勢を受けまして、深刻な影響をアフリカの経済、社会が受けている。これに対して、民間投資の促進、それから公正で透明な開発金融の確保、グリーン経済の促進、食料安全保障の強化を通じ、強靭なアフリカ経済の実現に向けて貢献していくということを表明していただきました。そして、不公正、不透明な開発金融により、アフリカの開発が妨げられてはならないという認識を共有いたしました。また、この全体会合1、経済のにおきましては、チカッド7以降、公式な、パートナーと位置づけられているビジネス関係者が日本とアフリカの双方から登壇をされました。ダイナミックな成長が期待できるアフリカにおいて、アフリカの人々、特に活力がある若者が活躍できるよう、投資を通じてアフリカ経済の飛躍につなげたいといった意見が交わされ、またスタートアップへの投資や日系企業のさらなるアフリカ進出に期待するといった発言が多く見られました。続きまして全体会合2についてです。全体会合2社会では、岸田総理からアフリカの成長を堅実なものとする上でも、質の高い生活環境を整えることが必須であり、保健、教育、環境に重点的に取り組んでいくということを表明いただきました。そして新型コロナ等の感染症対策、それから気候変動といった、人類共通の課題に対して、国際社会が連帯して立ち向かう必要性ということを改めてアフリカ諸国と共有しました。この社会のセッションでは、ワクチンの接種を含めた保健医療体制の抜本的な強化、そして人材育成のさらなる促進が重要である。また、アフリカ地域が大きな影響を受けている気候変動についても、国際社会が連携して対策を行う必要がある。そういった意見が交わされました。またこれまでの日本の取り組みに謝意が表されるとともに、さらなる支援に期待するという旨の発言が見られました。全体会合3の平和と安定では、まず岸田総理から、地方行政分野の制度構築、ガバナンス強化を通じた法の支配の推進、憲法秩序への回復、民主主義の定着に向けたアフリカ自身の取り組み、こういったことを力強く後押ししていくという考えを表明いただきました。で、その一環として、先ほども言及いたしましたけれども、アフリカのその特徴を任命するということも表明し、いたしました。また岸田総理は、コミュニティレベルでの住民と行政の間の相互理解、協力関係を促進することが重要だと。で、このために、住民500万人のための行政サービスの改善に向けた取り組みを実施し、コミュニティの基盤強化にも貢献していくという考えも示しました。そしてアフリカ、そして国際社会の平和と安全を実現するためには、国連の果たす役割が重要であって、安保理改革を含む 国連全体の機能強化に向けて、アフリカ諸国との連携強化に取り組むという考えを表明しました。アフリカ各国の首脳などからは、平和と安定はアフリカ発展の礎である。そして複雑化する地域情勢への、あるいはその地域情勢への対応について、アフリカ自身の取り組みが紹介をされました。また日本が推進する、そしてチカッド7で表明されました、ナクサと言われるアプローチ。これはアフリカの平和と安定に向けた新たなアプローチですけれども、これを含む日本の取り組み、
この平和と、アフリカの平和断定に向けた日本の取り組みについて期待が示されました。以上が全体会合の概要になります。そして、地下ドエイトの機会に行われた行事として、ビジネスフォーラム、それから第4回野口英世アフリカ賞受賞式がありますので、こちらについてもご説明をいたします。ビジネスフォーラムでは、日本企業を約100名、この中にはスタートアップの関係の約10名も含まれます。そして、アフリカ企業の約100名、ホスト国であるチュニジアからの約30名も含まれます。それからアフリカの経済閣僚、開発金融機関、日本の公的機関の といった代表の合計で300名の方が参加されました。そして日本とアフリカとのビジネス関係の強化について議論がなされました。またこのビジネスフォーラムの機会においてですね、日本企業とアフリカ諸国との間で92件の MOU が署名をされました。で、その署名、そうした MOU の署名というのを歓迎をいたしました。第4回野口英世アフリカ賞受賞式につきましては、これ2つの分野がございますけれども、まず、医学研究分野につきましては、新型コロナや HIV エイズなどの感染症対策、治療への貢献 について、カリム博士夫妻、これ、南アフリカの方ですけれども、が受賞されました。また医療活動分野については、寄生虫感染撲滅に向けた貢献によって、アメリカのですね、ギニアウォーム、ギニア虫撲滅プログラムが受賞をいたしました。ちなみに今回の野口英世アフリカ賞の受賞というのは、アフリカで受賞式が行われたのは今回が初めてのことになります。続きまして、地下ドエイトの際に行われた二国間会談の概要についてご説明をします。今回の地下ドエイトでは、岸田総理は、ホスト国であるチュニジアのサイード大統領、それから現在 AU 議長国、アフリカ連合の議長国を務めているセネガルのサル大統領、それから共催者の一つであるアフリカ連合委員会のパキン委員長など、合計で10カ国の機関と外会談を行いました。また、林外務大臣は8名の首脳級を含む21カ国と二国間会談を実施いたしました。アフリカ諸国が抱える課題やアフリカを取り巻く複雑な国際情勢について、こうした二国間会談の場において議論を実施いたしました。この機会にですね、ロシアによるウクライナ侵略については、アフリカ諸国に対して、国際秩序の根幹を揺るがすものであり、国際社会で一致して対応していく必要性があるということを日本からは強調いたしました。また、日本としては、アフリカの食料安全保障の強化に力強く取り組んでいくということも、この二国間会談の機会に伝達をし、この困難な状況において、アフリカ諸国と連携して対応していくということも確認いたしました。開発金融の問題につきましては、公正で透明な開発金融の重要性ということを、この二国間会談の機会にも伝達をし、問題意識をさらに共有するということを目指しました。そして、公正、透明な開発金融のため、共に取り組んでいくということを確認いたしました。また、この今申し上げたロシアによるウクライナ侵略、開発金融の2点に加えまして、NPT 運用検討会議がちょうどこの時期に閉幕をいたしましたけれども、それを受けた NPT 体制の維持強化に向けての連携、それから核ミサイル問題や拉致問題を含む北朝鮮への対応、また安保理改革を含む国連全体の機能強化といった地域、そして国際社会の諸課題について連携し対応していくということも、二国間会談の機会に確認をいたしました。以上が地下ドエイトの概要についての説明になります。続きまして、地下ドエイトの成果文書であります、チュニス宣言についてご説明したいと思います。次のスライドをお願いします。チュニス宣言ではまず総論として、アフリカの潜在性を世界の成長の原動力と捉えて、そして人への投資が
一層重要であるという基本的な認識を示しました。また、チュニス宣言では、多国間主義が極めて重要であるという認識のもとで、国連憲章を含む国際法、そしてすべての国の主権と領土の一体性の尊重の原則のもとで共同していく。それから国際法による紛争の平和的解決の追求を強調しているのが総論の部分であります。また、この総論の部分で自由で開かれたインド太平洋のビジョンに好意的に留意しています。その上で、会合の構成と並行した形になりますけれども、経済、社会、平和と安定の3つの柱を据えた上で、具体的な指針、そして様々なイニシアチブを定めています。で、ここでは、ウクライナ情勢と開発金融、そして安保理改革の3点について、主に焦点を当てて、簡単にご説明をしたいと思います。ウクライナ情勢に関しましては、まず、チュニス宣言の序論のところでですね、原則論を示しております。今、このパワーポイントのスライドにも記載がございますけれども、この国連憲章を含む国際法及び全ての国の主権と領土の一体性の尊重ということを掲げておりますが、具体的には、次のような文言になります。すなわち、我々は、国際秩序の根幹を成すのは、国連憲章を含む国際法並びに、すべての国の主権及び領土の一体性の尊重であるという原則に基づき、世界の平和と安定を維持するために共に取り組むとのコミットメントを新たに継続する。また我々はすべての国が国際法に従って、紛争の平和的解決を図らなければならないことを強調する。まあ、こうした文言を通じて、先ほどもご説明いたしましたけれども、ウクライナ情勢にもつながっていく点でありますけれども、より広い文脈で、国際社会がよって立つ原則というのを示しました。で、今の原則論というのは、そのチュニス宣言の総論の部分で、全体的なこの国際社会の原則として示したものですけれども、ウクライナ情勢に特化した形でのチュニス宣言での文言につきましては、このパワーポイントスライドの下の方になりますけれども、平和と安定のところで、ウクライナ情勢についても触れております。具体的なパラ番号としましては、2.3.4 になりますので、もし具体的なテキストの方を参照される方は、後ほど外務省のウェブサイトにも和文仮訳が掲載されておりますので、ご参照いただければと思います。この平和探偵のウクライナ情勢の部分では、ウクライナ情勢及びその影響について深刻な懸念を表明をしておりまして、対話と国際法の原則を通じて、平和、安全及び安定を保全することの重要性を強調しました。そして、すべての国際社会のパートナーに対して、食料価格及びエネルギー価格の上昇、を克服するためにアフリカ諸国を支援するよう要請するとともに、いわゆる4者合意、穀物及び農産物の輸出に関する4者合意を歓迎して、すべての当事者に対してこの合意の実施を確保するよう奨励するという内容を盛り込みました。以上がウクライナ情勢に関連するチュニス宣言ですけれども、開発金融のところにつきましては、このパワーポイントスライドにも、括弧1の経済のところ、4つ目の黒丸に記載がありますけれども、やはりその国際ルール、スタンダードを遵守した健全な開発金融ということを、チュニス宣言でも強調しております。すなわち、持続可能な経済発展の基礎として、マクロ経済の安定性などの国際ルール、スタンダードを遵守する健全な開発金融が重要であるということを、チュニス宣言で強調するとともに、民間金融機関を含む全ての主要債権者が公正で開かれた貸付勧告を採用し、それに従うことを求める、こういう文言をチュニス宣言では盛り込みました。それから3つ目の安保理改革についてですけれども、安保理改革についてはですね、やはりその日本とアフリカがこの安保理改革を加速させるための
協力ということを確認したというのが重要な点だと考えております。まあ、アフリカはアンプリカップに関しまして、アフリカ共通ポジションというものを取っております。このアフリカ共通ポジションに沿ってですね、アフリカがアンプリにおいて、まあ、完全に代表されるということについての指示を改めて表明するとともに、このことを念頭に置きながら、アンポリの改革を加速させるために協力しているということを盛り込みました。以上が地熱宣言の概要になります。で最後に、スカッド8は今年の8月に行われましたけれども、次のスカッド9につきましては、3年後、2025年に日本で開催されるということが決定をしております。でまたこれは地熱宣言でもその旨が盛り込まれています。で、ティカドといいますのは、首脳が一堂に会する会合であります。同時に、ティカドは継続的なプロセスでもあります。でこれからは、ティカド8からティカド9に向けた努力こそが重要になると、我々としては考えております。ティカド8で様々な施策が表明されましたけれども、その具体化は待ったなしであると、こういうふうに考えております。今その国際関係全体を俯瞰してみた場合に、グローバルサウスとの関わりが重要であるということが指摘をされると多く見られます。まあ、そうした中で、ティカードについて言えば、来年2023年というのは、ティカード30周年の節目に当たる年でもあります。また来年2023年は、日本が G7 議長国を務める年でもあります。来年の G7 サミット、そして来年2023年と再来年の2024年、この2年間にわたって日本は安保理非常任理事国の任期を務めることになります。まあ、そうしたこの日本外交全体の動きを踏まえながら、アフリカ外交を引き続きしっかりと促進していきたいというふうに考えています。私の方からは冒頭の説明は以上とさせていただきます。ありがとうございました。はい、マセ課長ありがとうございました。ティガット8に関わる、まあ、内容、中身について、詳細に、しかも簡潔にご報告いただいて、地熱宣言につきましても、現下の国際情勢、や今後の、まあ、従来からあるいは今後の日本の外交課題といったようなものとの兼ね合いで、どのような文書として、まとめられたかということについて、ご説明いただいて大変ありがとうございました。それでは、この後ですね、パネルのメンバーからまず、質問、コメントを出していただくという形で進めさせていただいて、まあ、その後にですね、フロアの皆さんにも、質問、あるいはコメントの機会を開くという形にさせていただければというふうに思います。本日ちょっとパネルからのメンバーがあまり、ちょっといろんなご事情で出席できていないんですけれども、そうしますと初めに、パネルで顧問をお願いしている北野先生からご発言していただいてもよろしいでしょうか。遠藤先生ありがとうございます。はい、じゃあ北野先生お願いします。はい。世界長またご説明大変にありがとうございました。ではコメントとそれから一つ質問をさせていただければと思います。でまず中日宣言ですけれども人への投資に重点をすごく強調されたというのはとても大事だなというふうに感じました。で私自身現在 JICA の開発大学院 の枠組みでですね、都市開発分野の留学生を、タンザニアから受け入れてます。で、東急電鉄の田園都市線などの日本の沿線開発などの経験ですね、都市開発、交通を重視、公共交通を重視した都市開発の経験をですね、などをこう学んでもらって、で、その知識や研究の成果をですね、ダラスサラームの今後の都市開発に生かしていっていただいたらなと。で、本人も非常にこうやる気でですね、そういった意味でも私自身の個人的な体験でもこの人への投資というのがとても大事だなというふうに感じました。
で、2点目は、先ほど、公正で透明な開発金融のを強調され、また国際ルールやスタンダードを遵守した、健全な開発金融という点も盛り込まれているということで、でこれは中国を意識しているというふうに思いますけれども、やはり中国自身も、例えば、一歩こう踏み込んだ形でですね、ザンビアのようなケースでは、共通フレームワークでの議論をが前に一つ進みましたけれども、全体としてやはり、まだ本格的にというか、積極的にですね、この債務問題に対して自らがこう率先して取り組んでいこうというような姿勢を見せるまでには至っていないということで、この点を継続して強調していくというのはやはり大事なことだなというふうに感じました。それから一つ質問なんですけれども、人間の安全保障の実現と、まあ、SDGs 達成に向けた社会構築も重要なポイントだと思うんですが、私の最近の個人的な経験でですね、日本の国内で SDGs というのは非常にこう、認知度がこう上がってるなという感じを持っていまして、で最近ある勉強会でですね、伺ったお話というのは、その参加されていた方がですね、小学校で野球のコーチをされていて、でその活動に参加している子どもたちに SDGs について、まあ、質問をしてくれたそうです。そうしましたらですね、ある、お子さんがですね、早寝早起きも SDGs なんだっていう話をしたと。つまり日本の場合は義務教育に SDGs が取り入れられるようになってですね、これはまあ先生の指導もあると思うんですけれども、とても何て言うんでしょうか、自分ごととして SDGs を考えてそれを表現できるようになってきてるって、あ、これはすごいなと。でこの日本の国内での認知度が上がっているっていうことと、このアフリカ開発をですね、なんかうまくつなげることができたら、日本として、また特徴のあるこう協力ができるんじゃないかなっていうふうに思ったんですけども、その SDGs と TICAD、 今後の TICAD についてですね、これをさらに来年が SDGs サミットの推でもありますし、強化していくというか、何かそんなところはお考えがあれば教えていただければと思います。以上です。北野先生、ありがとうございました。それでは、マセ課長から、まあ、最後の点は、まあ、質問ということで、今後の、TICAD と SDGs の連携といったようなことを含めまして、これは、政策的な、おそらく課題にもつながるところかもしれませんので、もしお考え等ございましたらよろしくお願いいたします。北野教授、コメントと質問ありがとうございます。今お話しのあった人間の安全保障を SDGs の関係についてはですね、まさにスタートプロセスとの関係でも非常に大きな重要性を持っているということは、これはもう間違いありません。日本自身、その人間の安全保障の理念に、まあ、立脚をする形で、その経済、社会、そして平和と安定というこの3つの柱の取り組みというのを近づで進めてきているということでありますし、当然その考えの中にもですね、SDGs の達成、それからまたアフリカの文脈で申し上げれば、当然のことながら、アジェンダ2063の達成ということとしっかりと連動させていくというのが、重要な課題であることは、これはもう間違いのないところだと思います。で今回のちなみに中日宣言におきましても、総論のところでですね、アジェンダ2063、それから SDGs の達成、について触れておりまして、多国間主義が非常に重要であると、その基本的な価値というのを認識するということを改めて謳っておるんですけれども、それはそういうチカードと SDGsあるいは人間の安全保障ということの関係を示しているものであるというふうに言えると思います。具体的にどういうふうに連動させていくかというのところについては、これからちょっといろいろと考えていかなくちゃいけないんだというふうに思っております。SDGs 自体、まあ、国際社会全体が達成すべき目標ということで当然続けられておりますし、
まあ、アフリカに限らず日本を含めて世界全体で達成されるべき目標だというふうに、思いますけれども、アフリカがもちろん重要な地位を占めているということはこれは間違いないと思いますので、どういう形で連携させていけるかというところはいろいろと考えていきたいと思いますし、まあ、ティカード自身も先ほど私の説明の中でも少し触れましたけれども、まあ、来年で30周年という一つの節目を迎えるということもありますので、どういった形で取り組みを進められるかということは、まあ、関係者の皆様ともよくいろんなお話を伺いながら考えていきたい、こういうふうに思っております。ありがとうございます。どうもありがとうございました。はい、マセ課長ありがとうございました。では続きまして、本日出席しているパネルのメンバーで、東京外国語大学の竹内先生からよろしくお願いできればと思います。ありがとうございます。マセ課長どうもありがとうございました。私から2点お伺いしたいことがございまして、1点目はですね、300億ドルという資金の、まあ、内訳って言いますか、どのような形でこれが構成されているのかっていうことです。今回のティカードでですね、個人的に印象的なことは、海外からの問い合わせ取材が結構ありまして、例えば VOA とかボイスオブアメリカですね、それから香港のサウスチャイナなんだっけ、そういう香港の新聞とか、あとオーストラリア国立大学のなんかそういうフォーラムみたいなところから話を聞きたいみたいなのがあって、海外からまあ、特にアジアですね、からの関心が高いんだなっていうのがすごく思ったんですけど、それがまあ一応にその300億ドルっていうことに触れていてですね、関心がそこに結構あるっていうことが分かってですね、で確かにまあ大きな額なので、どういう形なのかっていうことをまあ、概略をもし可能であればお聞きしたいっていうことが一つです。それからもう一点ですけれども、このティカッドっていうのは、私日本ではあまり強調されないんですけど、すごく特殊なっていうかユニークな側面を持っていて、それは多国間の枠組みを持っているっていうことだと思っています。つまり日本は主催国だけれども、国連や UNDP や世銀やアフリカ連合と一緒にやるという会議であって、その分非常に何て言いますか、まあ、公共性って言いますか、日本が必ずしも日本の得意分野だけではない議論にもなっているというところが特徴的だというふうに考えています。でそれに関して私は個人的にアフリカの紛争のことをまあ、勉強していたっていうこともあって、関心を持っておりますのは、この全体会合3の議論なんですね。それでまあもちろん日本はこの平和と安定に関してできることできないことがあるわけですけれども、この全体会合3でどんな議論が出てきたのかっていうことを、あるいはその特にセネガルのサル大統領なんかはサヘルの問題に非常に重視すべきだっていうことを最後の会見ですかね、記者会見で言ったっていうような報道もちょっとありましたけれども、このあたりでどんな議論になったのかとか、日本に対するどんな期待が表明されたのかっていうことについて、差し支えない範囲でお伺いできれば幸いです。以上2点です。よろしくお願いいたします。はい、竹内先生ありがとうございました。それではマセ課長、の答え、可能な範囲でよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ご質問いただいた点、まず1点目の方ですけれども、
300億ドル、官民の、総額300億ドル規模の資金投入について、この内訳というのはですね、我々のその考え方といたしましては、この官民総額300億ドル規模の資金投入について、民間の投資を中心に、強靭で持続可能なアフリカを実現するという目的のためにですね、官民全体の目標として掲げたものだということで、こういう表現になっているわけです。で、考えとしては、民間としっかりと連携をしながらですね、日本はそのアフリカの共に成長するパートナーとして、アフリカの成長に力強く貢献していくということが目標としてあって、そうしたその考えに基づいて、今回こういう目標を表明したというのがあります。で、いろんなこの見通しがですね、経済的な状況も含め、必ずしも明確でないというか、あるいは不透明な状況の中でですね、その今後の開発資金ニーズ、アフリカにおけるニーズですとか、あるいはその日本からの民間投資の見通しということを正確にこう予断するということは見通すということはなかなか難しいというのも一方で現実としてはあろうかと思っています。そういった意味でなかなかこの内訳というのは私もいろんな機会に聞かれることがありますけれども、正確にこの見通しを持つというのはなかなか難しいところはございますけれども、政府としてはこういう目標を掲げてですね、しっかりとその実現に向けて取り組んでいきたいということを念頭において、こうした目標を今回表明したというところが我々として今お伝えできる点かなというふうに思っております。で、2点目 の、 平和と安定につきましてはですね、やはりその、アフリカ地域情勢として、その様々な地域におけるですね、そのいろんな状況が、あって、これを、それぞれの国が置かれている状況によって、やはりその、より、切迫した問題というのは、それぞれ、こう、差があるのかなというふうにも思いますけれども、西アフリカの、観点からすると、先ほどサル大統領のお話がありましたけれども、もちろん、そのやはりサヘルの問題というのは、より大きな深刻さを持っているということは、当然あると思います。で、日本としてはですね、ティカード7の時に、先ほどのご説明の中でも少し触れましたけれども、ナクサという、これはコンセプトですけれども、アフリカ自身のアフリカ各国のオーナーシップの尊重と、紛争の根本原因への対処というこの2つを掲げて、この平和と安定の問題に日本としては取り組んでいくという考え方を表明しておりますけれども、そういった考え方というのは、チカート8でも引き続き我々としては維持し、またそれを後押ししていくということを考えておりますし、またそういった観点で我々の方からはアフリカ各国に今後の取り組みについて説明をしておりますので、アフリカの方からも、日本がそういう考えであるということを踏まえた上で、そういう、やはり、そのアフリカ自身の取り組みを尊重する形での、根本原因の対処ということへの期待が大きいというふうに思いますし、そういった趣旨でのいろんな主張といいますか、発言があったと思います。で、まさに具体的な施策としてですね、やはりその、平和構築のため の、 そのアフリカ自身の取り組み、AU や地域機関を通じた取り組みですとか、あるいはその紛争の根本原因に対処するという意味で、やはりその、コミュニティレベルでの問題への対処ということが重要だという観点で、今後の取り組みについて、先ほどちょっとご説明しましたけれども、その住民500万人のための行政サービスの改善に向けた取り組みですとか、コミュニティの基盤強化に取り組んでいくという、そういうことを説明しましたので、そういったところについて具体的な取り組みを期待しているというのが、アフリカ側の考えではないかなというふうに思っております。どうもありがとうございました。すみません、一点だけ確認なんですけれども、ご説明があった、
スタートアップ向け投資ファンドの100億円超というのは、これはこの300億ドルの中に入っていると考えてよろしいんでしょうか。300億ドル規模の資金投入については、その全体的な目標として掲げているものなので、これも割とよく受ける質問ではあるのですが、いくつかこの300億ドル官民総額のこの規模、300億ドル規模の資金投入というものと、それからそのまさに今お話のあったスタートアップのところも含めて、いくつかの項目でそれぞれ金額を含めた形でのご表明というのをしているんですけれども、その個々のイニシアチブを足し合わせて、そうするとそれが全体として官民総額300億ドル規模になりますということではないので、それぞれちょっと何と言いますか、別々と言いますか、3年間この施策を進めていってですね、3年間、今後3年後にこの3年の歩みを振り返ったらどうなっているかという点では、当然、最後同じになるんですけれども、今時点でのこの施策の打ち出しとしてはですね、この1から7、今スライドが出てますけれども、この施策を足し合わせると、この官民総額300億ドルになりますという形で作ってるわけではないので、そこは2つ、なんと言いますか、当然最後、関係はしてくるんですけれども、目標の立て方、それから表明ということでは一応分けて考えているということになります。わかりました。どうもありがとうございました。以上です。竹内先生、ありがとうございました。また、マセ課長もご対応いただきました。ありがとうございました。私からも、今、いくつか、ご質問を差し上げたいというふうに思います。で、先ほどもご説明ございましたように、TICADというのは、会合としては現状では3年に一度開催ということになっていますけれども、基本的にはいわゆるプロセスという形で息長く続いていくという、そういうイメージとして、私もある時点からこの TICADを認識しております。でそれで、今回、チュニジアでの開催ということで、前は、6年前は、ナイロビでの開催ということで、その開催のそのある種のローテーションでいくと、毎回ですね、1年前に中国のフォーカック、中国アフリカ協力フォーラムが行われた後の年に日本の開催地を、どこに選定するかということで、6年に一遍なので、ある程度考慮の余地っていうのはあるんだろうとは思うんですけれども、なかなかこの規模の国際会議を開く、国や都市を選ぶというのは、それほど容易ではないのかなというように見えるところも個人的にはあって、今回チュニジアのチュニスに関しましても、おそらくアラブの春におけるある種の民主化といいますか、そういったものの一応成果があったというような形で、日本を推し進める、憲法に基づいた秩序であるとか、あるいは民主化と民主主義の実現といったような観点から、その辺整合性があるというご判断、ある時点でのご判断でおそらくチュニジア開催ということになったのではないかというふうに思うんですけれども、直前やはり憲法改正に関する、やや混乱がチュニジアで起きたというようなことなども あって、そのようなプロセスの中で何かその今回の準備段階において、経験されたことの中で、やはりいろいろなアフリカ開催の課題として改めて認識されたことがおありであれば、ぜひエピソード的でも構わないんですけど、伺わせていただければ、外務省さんがですね、いろいろな形でやっぱご苦労されて、こういった準備をされておられるというようなことが、もう少し、広く、日本の社会の中にも発信できるようなところがあるのではないかというのが、第一点の質問です。で、第二点としては、今回今共有されている、スライドの、いわゆる地域の安定化と
という問題と食料安全保障というようなところとの兼ね合いで、現状においてもエチオピア情勢はティグライの情勢の中で非常にまた緊迫度を増している状況が あることに加えて、ソマリアでは厳しい今国連も基金という言い方を、するような食料不足に伴う生命の危機、それは人間の安全保障という観点から極めて重要な問題に直面している状況にあると思うんですけれども、ここでそのチュニジアの、チュニス宣言でもそうしたことについては文言としては採択されているんですが、その後例えば、今日に至るプロセスで、この、ソマリア情勢であったり、あるいは、エチオピアの紛争といったような問題に対して何か日本政府がアフリカ連合と国際機関と連携して対応されているというふうな事例が終わりかどうかというようなことについて、もし取り組みが切れ目なく行われておられるというようなことがありましたら、ぜひご教示いただければ大変ありがたいということがあります。であと もう1点、3点目になりますけれども、今回は、コロナ禍の問題という、コロナ禍の中での開催ということもあって、規模的にはかなり、従来 ティカードに比べると非常に小さな規模というか、規模感としては、1万人を超えていった過去2回の会合に比べるとだいぶ、スケールダウンしたというような見方が、おそらく試合的一般的だったろうと思いますけれども、この冒頭にですね、いわゆる市民社会という表現が、出てくるんですけれども、おそらく日本のいわゆる NGO などはあまり多分参加を実際にはする機会が今回は得られなかった、とにかく規模の関係とか感染対策の問題等でですね、若干そのアフリカからの市民社会参加というのは ある程度あったんだろうと想像するんですけど、日本からの参加が若干もしかしたら制約されたということがあったとすれば、その辺についての判断がどういう形で、なされたのかという、どちらかというと、そのティカードの中身というよりもティカードの、という非常に国際的にも注目を浴びる会合が、どのように開催され、どのような規模感で実施され、それがこの採択をされたさまざまな内容に関わる部分が具体的にどう政策化していくのかっていう、その辺の流れっていうか、そういうのがちょっと見えると非常に我々としても面白いのかなというふうに思っておりますので、これも可能な範囲で、構いませんので、マセカ長が今回このティカット8に関わってくる中で、ご自身でも先ほどいろいろ経験されたということを踏まえてのご発言がありましたので、その辺についてもしご教示いただけることがあれば大変幸いです。よろしくお願い申し上げます。遠藤教授、ありがとうございます。まず1点目の質問、この開催、アフリカ開催の場合の開催地の選定の話についてですけれども、チュニジアで開催されるということが、決まったのは、それ自体は2020年の7月のことだったと思います。前年の、2019年にティカード7が開かれまして、その時に、アフリカの開催ということはそこで決まっていたんですけれども、その後いろんなプロセスを経て、基本的にはアフリカの中でですね、そのアフリカ連合の枠内でどういった国がこのティカード8の開催に関心がありますかというようなことをおそらく議論をされたのだろうと想像いたしますけれども、そのアフリカの中での議論を経て、チュニジアがホスト国になるという考えが示されたということが経緯だと思います。で、その、我々としましては、そのアフリカ自身の、そういった決定、といいますか考えというのを、踏まえてですね、そういうことであれば、ではチュニジアで開催ということで、日本とそれからそれ以外の共催者とも
を協議をした上で、チュニジア開催ということを、まあ、正式に決定したということです。で、このおっしゃったように、その、まあ、アフリカは54カ国全部でもちろんございますので、そのどういうふうにこの開催地を決めていくのかということは、簡単なプロセスではもちろんないと思いますし、今後そのアフリカ開催にの近くなる場合に、まあ、同じようにではどうするのかということは考えていかなくちゃいけないという点はあるかと思います。で、まあ、やはりいろんな意味でその国の例えば規模ですとか、ちょっと分かりやすい話で恐縮ですけれども、そのアフリカ54カ国を対象に、まあ、呼ぶということになれば、それなりのやはり規模の施設とか、まあ、そういったことが当然ロジスティックの面から必要になりますし、そういったことに対応できるのかどうかという問題も当然やはり出てくると思いますし、まあ、それ以外にもそのいろんなその国の置かれている状況っていうのもあると思いますから、まあ、そういったものを見ながら最後どの国が開催することになるのかというのはなかなか簡単なプロセスではないかなというふうに思います。あとはその国によってもちろんそのいわゆる英語圏の国もあればフランス語圏の国もあるということで、チカド6が開かれたケニアは英語圏の国でありますし、今回のチュニジアは、まあ、アラビア語とフランス語が主に使われている国ということで、まあ、そういった意味でこうまた会議の準備においてもいろいろと何と言いますか、前提となる条件が同じでないというところはあったかと思います。まあ、そういったまあ、いろんな何て言いますか、当然状況とか課題が出てくるわけですけれども、まあ、なかなかあらかじめこういうふうに対応するということを決めるのはなかなか簡単ではないんだろうなということも思ってはおりますので、まさにこのどこでどう開催し、どういうふうに開催していくのかということは、まあ、普段に結局のところは普段にこうアフリカ側と意思疎通を取りながらやっていくしかないのかなというふうには思いますし、まあ、でその時にどんな課題があるかというのはもうその時々でいろいろとまちまちでこう何と言いますか、その出てきた課題にうまく対応していくということが重要なのかなということを今回感じた次第です。遠藤教授、教授さんの2点目の質問についてちょっとソマリア・エチオピア情勢のティグライ情勢について言及をなさったと思うんですが、どういうふうにお答えすればよいか、ちょっと私自身今よくちょっと必ずしもご質問の意図をつかんでおりません。もう一度ちょっとご質問をいただいてもよろしいですか。はいはい、ありがとうございます。どちらかというと例えば今回は、アフリカの角地域の重要性っていうようなことを、まあ、前回のおそらく横浜開催のティカートの時にもアフリカの角という地域に関する日本政府の関心というのは、まあ、高かったこともあって、当時は特化、それに特化したパネルというか、まあ、セッションがおそらく設けられたという経緯もあったと思うんですけれども、そうした情勢に認識に、鑑みてですね、例えば、エチオピアの内政なかなか対応、日本政府としてどう対応するのかというのは難しいところがあると思いますけれども、まあ、ソマリアにおけるやはり基金に、例えば日本政府として、例えば WFP との関係での協力の、まあ、資金提供等を通じて、現状においても対応を図っている。まあ、確か、WFP の事務局長が7月頃に確か日本においでだったようにも思っていて、まあ、そのあたりからかなりそのアフリカの角地域における食料事情についていろんな課題が あるということがありましたので、例えばそれに類したような形、まあ、それは一方においてソマリアはその穀物の輸入を、ロシアや、ウクライナにかなり依存してきたという背景もあったりして、まあ、その中日宣言に書かれているような意味でのおそらく支援の提供先として非常に重視されるべき国地域であろうと思いますけれども、まあ、具体的に、
まあ、おそらくこの実際には必ずしもこのチュニス宣言とかティカとそのものとは関係しない形での政策実施というのがもしかしたら日常的な部分で行われているのかもしれませんけれども、その辺とのこの今回のティカとのとの、まあ、あの絡みが何か あるとすれば、その辺について、ぜひそのこうしたティカとの政策として、掲げたような部分の具体的な実施っていうのが、まあ、どういう格好で展開しているのかっていうあたりの実践ですかね、その辺のあり方についてもし、教えていただければ大変ありがたいというようなことかと思います。はい、すいません。遠藤教授、ありがとうございます。お手数をおかけして恐縮です。まあ、今回、というか失礼、まあ、前回のスタートセブンでもご指摘のように、特別会合だったと思いますけれども、アフリカの角について開催をしておったかと思いますけれども、まあ、今回のそのスタート8で、その、アフリカの角と担当大使を任命したというのは、その、まあ、やはりそのアフリカの角地域が、まあ、その、アジア、アフリカ、中東、それから欧州をまあつなぐ結節線に位置しているということで、まあ、そのアフリカのその地域の平和と安定を実現するということが、まあ、日本が掲げている POIP、自由で開かれたインド太平洋の実現の観点から、まあ、非常に重要だという認識を日本としては持っております。で、まあ、そうしたことも踏まえて、まあ、今回、まあ、あとは来年、先ほどちょっと触れましたけれども、まあ、G7 議長国として G7 サミットというのも、まあ、ありますので、それも見据えた形でですね、まあ、しっかりと連携をしていくということで、まあ、今回このような形でアフリカのその担当大使を任命をしたということです。で、まあ、今回のこのチカッド8でそうしたまあ、方針を示して、それをこの具体的な施策にどう反映させていくかというのは、これはそのアフリカのその地域における日本の取り組み、恒常的な取り組みの中で何を具体的に行っていくかということは考えていく必要があると思います。チュニス宣言の中で、あるいはそのチカッド8のこの会議の結果というか成果の中で、すべての部分について、まあ、網羅しきれない部分はあるわけですけれども、別にそこに出てこない部分についても当然必要な施策というのは検討して実施していかなくちゃなりませんし、お話のあったようなそのエチオピア、ソマリア、あるいはスーダン、エルトリアといった国においてですね、まあ、やはりそのテロ対策を含むその平和と安定の実現ですとか、人道開発状況の改善、まあ、こういったことを、それから民主主義や人権の観点というのも念頭に置く必要があると思いますけれども、こういう、そういうことを念頭に置きながら、具体的にどう、この活動としてですね、現地に展開していくかということは、まあ、関係国ともよく連携して、今後、具体的に進めていかなくちゃいけない。そういう、まあ、そういう形で、この力と影響の表明と、恒常的な活動というのを連動させていくということなのかなというふうに考えております。3点目にいただいたご質問ですけれども、まあ、今回、その、チカードについては、まあ、先ほど遠藤教授からもお話がありましたけれども、まあ、私もの説明の中でも簡単に触れさせていただきましたけれども、まあ、コロナ禍の中で開催をされた初めてのティカードだということが、まあ、ありまして、まあ、そういった中で、どういう形でこのチカッド8を実施していくのかというのをいろいろと模索しながら当日本番を迎えたというのが現状だと思います。そこに至るまでの例えば遡ること1年ぐらいのコロナ新型コロナの感染状況なんか見てもですね、かなり変動が大きかったと思いますし、その状況を見ながらどういう形だったらまあ、できるんだろうかということをいろいろ考える必要があったというのはあります。まあ、その意味で、まあ、今回その日本、それからホスト国はチュニジアですけれども、双方でいろいろと調整をしてですね、行事や参加者の規模というのを、まあまあ、絞り込んでいったというのがありますので、まあ、そういった中で、中身がやはりその充実した形で、どうやったらできるだろうかということも同時並行して考えたということであります。
で、先ほど申し上げたように、その国会議員、国際機関、市民社会の方の、その、まあ、なんと言いますか、代表の方を、まあ、ゲストスピーカーとして全体会合にお呼びするという形で、まあ、会合自体のその参加者の規模については絞り込まなければならないと判断すると同時に、まあ、そういった形で、できるだけこう包摂的な形でチカートを今回のチカートウェイトにおいても開催するということをこう考えて、まあ、今回のような形式にしたというところがあります。もちろんそのいろんな形でどういう形でこのチカートウェイトを進めるのが良いのかというのはいろんな議論をさせていただいてここに立っているというのがありますので、今後のチカードの進め方についてももちろんいろんな議論があると思いますので、そこは丁寧にお話を伺いながらよく議論させていただいて検討していきたいというふうに思っております。以上です。ありがとうございます。はい、正課長ありがとうございました。詳細にご説明いただきましてありがとうございました。それでは残り時間、まあ、十数分ございますので、一般参加の皆さんにも質問コメントの機会を設けたいと思いますけど、一件今チャットの方にそのアフリカにおける、まあ、今後予想されている、まあ、人口爆発、まあ、人口増加と、それに対する、まあ、開発政策をどのように、考えているのか、まあ、考えればいいだろうかということについて、もしTICADのという会議との関係から、もし課長の方からご発言がございましたらいただければというふうに思います。で、あとは、ちょっと長い、質問、池尾様からですね、IEA のサウスイーストエイジアエネルギーアウトルク2022を見ると、東南アジア諸国が証明しているエネルギー環境対策では30年後だけではなく、10年後も持続可能とは言いにくいというふうに感じていて、で、まあ、アフリカ諸国は、その開発を今後進めていく上で、エネルギー資源というのは十分にあると考えていいのかと。並びに環境対策については、まあ、SDGs に共有するようにして進められているというふうに、まあ、想定されているわけですけれども、10年後、30年後を展望したときに、まあ、その点の持続可能性というのは、どうなのか、まあ、アフリカにおける、まあ、エネルギー資源の問題や環境の問題についての、まあ、開発や持続可能性についてどの程度研究が進んでいるのか、まあ、これは研究者に向けられている質問のようにも思いますけれども、まあ、今もし人口の問題と開発の問題はそのエネルギーと、環境の観点に立ってまあ、政策的な対応の面での、まあ、TICAD 関係のもしコメントが増瀬課長からございましたら お出しいただけると大変まずはありがたいかなというふうに思いますし、もしパネルのメンバーの方から2点目の、研究等についてもし、ご案内のことがございましたらご発言いただければと思いますけど、じゃあ最初また増瀬課長からお願いできますでしょうか。はい、ありがとうございます。ご質問いただいた点について、ちょっと私の、何と言いますか、分かる範囲で、お話をさせていただきたいと思います。まず一つ目のこの、アフリカの人口爆発と開発政策の関連及び問題点ということですけれども、まあ、もう皆さんご案内の通り、まさにここでご指摘なさっているその人口の問題というのは、アフリカにとって非常に重要な問題、課題であるということは間違いないと思います。まあ、もう少し違う言い方とすれば、課題であると同時に可能性でもあるし、それがどちらになるのかということなのかもしれません。アフリカのその人口の増加の勢いというのは、今後も少なくともそれこそ2100年とかそのぐらいのスパンまで見ても
を継続的に増加する傾向にあるようですし、まあ、それこそその人口、世界人口の 4割を占めるというようなあのデータもあるというふうに伺っています。まあ、そういった中で、このアフリカにおける開発政策をどう進めていくのかというのは非常に難しい課題だと思います。あの今回のそのマッチカード8との関連について、申し上げれば、そのまあ、人への投資とか、あるいはあの人の重要性ということを、例えばチュニス宣言でもあの明記しておりますけれども、まあ、この人への投資とか人の価値ということは、あのいろんな当然あの側面があると思いますけれども、もちろんこの人口の増加という現象が、あの何と言いますか、一つの念頭に置かれていることは、あのそこはあの間違いないと思いますし、あのそういった意味でどういうふうにこのこうアフリカにおける開発に取り組んでいくのかということを、あの今回のチカード8でももちろんいろんな形でこのアフリカ開発について議論に及んで、その議論をする上ではですね、このアフリカで人口がそういったあの急速なあのスピードで増えていくということも念頭において、その上で、何ができるのかということを議論して、で現時点でのこのアフリカと日本とそれから共催者が、まあ同じ認識を持って一種の今後のロードマップを作ったというのが、まあ、今回の中日宣言だと思います。でこれはもちろんあのその時々の状況に応じて、改めてあのアップデートされるべきだと思いますし、まあ、3年前に横浜宣言が出て今回また中日宣言が出たわけですけれども、そういった取り組みをしていく中でこのご指摘のあったような長期的なこの課題あのについてもしっかりと認識をした上で、そういう人口が急速に増える中でどういう施策を取っていくのがより効果的なのかということを常に模索しながら進めていくということだと思いますし、あの冒頭の私の説明でも少し触れましたけれども、民間投資が重要だということですとか、あるいはその若者に焦点を当てたスタートアップ、社会課題解決型のスタートアップが重要だということも、あのこの人口が急速に増えるアフリカの中でどうやってその持続的な成長を達成していくのかという観点からも重要な一つの視点になるのかなというふうに考えております。この点についてはしかしいずれにしても引き続きやはりいろんなあのステークホルダーを巻き込んでよく議論していかなきゃいけない点だとこういうふうに思っております。でもう一つのご質問の方ですけれども、あのこれもなかなか非常に重要な点であると同時に難しい課題であるというふうに思いますけれども、アフリカ側の一つ、まあ、このエネルギーとの関係で言えば、アフリカ側の持っている認識として、その二酸化炭素の排出量という観点では、あのアフリカがこれまで累積で排出してきているその二酸化炭素の排出量というのは、まあ、限られていると、世界全体で言えば、で 3% だという中で、しかしながら、あの気候変動やそれに伴う異常気象というのがアフリカに多大な影響を及ぼしているというのは、かなりこのアフリカにとって共通の強い認識だと思います。でこの点については、あの中日宣言の中にもあの明確に盛り込まれています。でそういった認識の中で、アフリカがどのようなエネルギー政策を取っていくのかというのは、あの一つの大きな課題になるのかなというふうに思います。もちろんその再生可能エネルギーの活用というのは極めて重要になるということがあると思いますし、まあその開発のためにやはりそういうエネルギー源が非常に必要とされているということをアフリカ諸国も主張しているということがありますので、まあエネルギー移行ですね、これをどういうふうに実現していくのかというのは、あのアフリカにとって大きな課題であると思いますし、それは今回のチカードの中でも重要な問題設定としてチュニス宣言でも示しているところでありますので、まあ、日本としては具体的な施策としては先ほど冒頭でちょっとご説明しましたけれども、アフリカグリーン成長イニシアチブといった施策を通じてこのご指摘なさっているようなアフリカにおけるその持続的なエネルギー政策の実現に向けて何ができるかということを、まあ、共に取り組んでいくということかというふうに考えております。私からは以上です。
マセ課長、ありがとうございました。研究名について何か、竹内先生、何かありますかね、この辺の持続可能な性について、というような観点で。まあ、いや、特に補言することはないんですけれども、まあ、このあたりの環境といっても広いので、まあ、熱帯雨林の問題とか生物多様性の問題とかいろいろとありますし、それぞれやっぱり問題含みであるということなんじゃないでしょうか。まあ、とりわけ最近、それこそエネルギーとの関係でいうと、かなり内陸エネルギーが見つかって、その開発が環境に影響するっていうようなことが、まあ、今後民主共和国とか南アフリカとか、いろんなところで言われてますんで、そのあたりは、こう、なんていうか、研究の必要性が高まっているところではないかというふうに思ってます。はい、簡単ですが。ありがとうございます。まあ、アフリカでも今、環境問題って非常に多面的で、まあ、現状においても先ほど触れました通り、まあ、40年来の干ばつが、まあ、北東部のアフリカには、及んでおりますし、西アフリカ、ナイジェリアでは大洪水が起きるといったようなこと、まあ、さらにちょっとコロナの始まるちょっと前には、これも北東部のアフリカです、まあ、砂漠飛び渡ったという、飛び渡ったの、まあ、食料食べちゃうという、まあ、バッタの大群の群れの発生といったようなことなど、まあ、いろんな側面がありますので、おそらくまあその辺、個別にはいろんな形での研究がされているかとは思いますけれども、それが何かアフリカに関する東南アジアの高校でのレポートに相当するような形で、まとめられているかどうかということまでちょっと私も承知しておりませんけれども、まあ、少なくとも先ほどご指摘がございましたように、気候変動の影響がアフリカに極めて深刻な影響を及ぼすという点に関する、共通了解がかなりできているということで、それに対するさまざまな対策を、まあ、こうしたTICARTの枠組みなどを通じて、引き続き検討していくというような、おそらく状況にあるのではないかというふうに思います。ありがとうございました。あと、まあ、5分ぐらいありますけど、何か、ご発言なさりたい方がおられましたら、挙手をしていただいても構わないかと思いますが、いかがでしょうか。あるいはミュートを外して発言いただいても構わないかと思いますが、いかがでしょうか。パネルのメンバーで何か追加で質問、コメントなどを終わりということがあれば、ご発言いただいても構わないかと思いますけど、何かありますでしょうか。よろしいでしょうか。で、一点、またちょっと先ほどの質問とも被るんですけど、まあ、アフリカの角特使というのは、まあ、アメリカでも任命されておりまして、中国でも、まあ、大使ですが、特使でしたから、任命されて、常に会合を開くなどの活動をしておられるようなんですけど、まあ、そういったアメリカ、中国などとの、まあ、共同というか、協力、まあ、いろんなその情報交換のようなことをや、政策的に、まあ、この地域の問題に、まあまあ、連携して対応していくみたいな、そういった枠組みというか、可能性というのは検討されておられるんですかね、ちょっともしお分かりであれば伺いたいところ、まあ、かなり、まあ、今のところは それぞれ個別に、個別のアジェンダに関して、必要なときに必要な対応を図っているという、そういう印象ではあるんですけれども。ありがとうございます。まあ、アフリカの担当大使の任命
についての我々の考える意義というのは先ほどちょっとご説明した通りでありますけれども、今後の活動についてはですね、やはりその、今後その地域の情勢、先ほどの遠藤教授からも現状についていくつかご指摘がありましたけれども、そういった今後の情勢をよく見ながら、地域の情勢、それからより広くその国際情勢全般ということもだと思いますけれども、そういうのを見ながら、関係する諸国や、やはり G7 をはじめとする有志国と、意見交換をこうしながら、どういうふうに日本としてこのアフリカの角地域に関わっていくか、でアフリカの角担当大使がどのような活動をしていくかということは、そういうふうにいろいろと連携をしながら考えていくんだろうと、こういうふうに思っております。ありがとうございました。残り3分ほどですけど、何か、ご発言、ご質問等ございませんでしょうか。じゃあ、一点よろしいですか。はい、どうぞ、竹です。はい。仕組みの話でお伺いしたいんですけれども、前回の横浜でやった後は、横浜行動計画っていうのが出て、かなり詳細に、何をやる、誰がやるっていうことが決まって、公表されたと思いますけども、今回も、そのような同じ、その行動計画がまた見直されて次に続いていくっていうようなプロセスになると理解してよろしいんでしょうか。質問です。ありがとうございます。まさに行動計画についてはですね、中日行動計画という形にその今あるこれまであった横浜計画を改変するということで今後を進めていこうというふうに考えております。なおかつ前回のチカルセブンの時に横浜宣言、それから横浜行動計画がなされ作られまして、横浜行動計画の方についてはそのチカルセブン以来ですね、アップデート作業というのをかなり広範なステークホルダーの方々の関与を得ながら、実はこの3年間ずっと行ってきました。それでその横浜行動計画のアップデート作業というのを、まさに、一番直近ですと、チカルトの少し前に、その時点でのアップデートされた行動計画というのを発表しております。で同時に、今回の中日宣言の中でもですね、明示的に、この横浜行動計画を、チカルトへと中日行動計画に、改変すると。ということを中日宣言の中でも明記しておりまして、引き続き我々としてはこの行動計画をアップデートしていくということに引き続きコミットしていくということになりますので、この作業をまさに横浜計画から衣替えをした中日行動計画のもとで引き続き進めていくということになります。わかりました。どうもありがとうございました。はい、いろいろな観点からティカド、今回の8につきまして、詳細なご説明、解説をいただいて、今後のさらなるどういった取り組みをしていくのかというふうな方向性もかなり具体的に示していただいたかというふうに思います。今日の第5回の政策パネルにつきましては、冒頭申し上げた通り、8月の末に行われた第8回のアフリカ開発会議 TIGAD 8につきまして、その概要等につきまして、アフリカ第一課長の瀬課長からですね、ご発表、ご説明いただいて、いろいろと議論をさせていただくという、会合でございました。瀬課長、本日はお忙しいところ、大変ありがとうございました。引き続き、いろいろな形で、情報交換等、意見交換等をする機会を設けさせていただくことがあれば、大変こちらとしてもありがたいかと思いますので、引き続きよろしくお願い申し上げたいというふうに思います。ありがとうございました。ありがとうございました。遠藤教授、それからパネルの、政策パネルの皆様、そして参加された皆様、今日は貴重な時間を割いていただきまして、ありがとうございました。
今後もアフリカ外交をしっかりと推進していくという観点から全力を尽くしていきたいと思っておりますし、関係する皆さん、関心を持っていただける皆さんとしっかりと意見交換をしながら進めていきたいというふうに思っておりますので、今後ともどうぞよろしくお願いします。本日は本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。